ワールドオブタンクスコンソール版のテクニックをアジア太平洋チャンピオンから学ぶ巧みすぎるオッド解説。今回は巧みゲーマー集団カレンティーガーのヘルクライさん、そしてアキさんと共に、こちらのオッド研究をしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあ、ということで、プロがおすすめする最強戦車を最短で手に入れる方法というテーマで、進めていきたいんですけれども、はい、やはりこう開発であったり結構ややこしいものが少しあったりすると思うんですけれども、どういうふうにこう最短で、このティア5あたりまで行けばいいんですかね。そうですね、まずはいろんな戦車があるんですけど、その進めたい戦車の、一つの戦車にたくさん乗らなきゃいけなくて、他の戦車の経験値っていうのを合算することができないので、まあ、とりあえずはその一つの戦車をたくさん乗るっていうのがまず大事になってきます。例えばティア4からティア5に行くときにはティア4の戦車の経験値を貯めて開発をしていかないと、はい、ティア5に行けないっていう、いけないってことですね。はい、そういうことになります。あとは、クレジットと呼ばれるゲーム内の、そうですね、ゲーム内マネーですね。まあ、ティアが上がるごとにかかるクレジットも増えてきますので、まあ、そっちもコツコツ貯めながら、その車両購入分のを貯めていくっていう感じになりますね。さあ、それではゲーム画面で確認していきましょう。さあ、ということで見ていきましょう。じゃあ IS を見てみましょう。例として ISで、IS を初めて買う方は、買った直後はスペコン初期値はこうなっております。うん、はい、で、その後もし IS3 を開発したいんだったら、この IS2M1943 っていうパッケージを開発する必要があって、このパッケージを購入したらスペックはこうなりますね。うんうん、これ以外にも他のパッケージがたくさんあるんで、パッケージを他のパッケージを開発したらもっとなんか、まあ、方が強くなったり味が速くなったり、まあ、センサーがより強くなりますね。うん、まあ、この IS3 に行くためにもいろいろ開発する必要があるんですけど、これアクション、はい、例えば IS2M っていう方があるじゃないですか。はい、今、初期値だと6万5千あたりのクレジットで買えるやつ、経験値で買えるやつですね。こちらですね。はいはい、これを買うとその先にはいけないですけど、何かメリットがあるんですか。そうですね、一見この IS3 にまっすぐ行く方が早く感じるとは思うんですけれども、はい、まあ、こちらの、IS2M っていうですね、パッケージを買って、まあ、こちらの手法、122mm の D25T という手法なんですけども、はい、こちら実はですね IS3 の、こちらですね初期ポート、うん、ま、あ、こっちですね、この IS3M1945 っていう手法と全く一緒になってまして、より購入時は IS3 弱いですけども、このパッケージを早く購入できるっていうメリットがありますね。となるともう IS と同じ砲塔、ということはその先にちょっとこう IS3 の前提というか少し学ぶことができるというか癖をつかむことができたりとか。そうですね、やっぱりその、うん、IS3 っていう、まあ、ティアが一つ上がるっていうことで、まあ、レベルも、はい、戦場のレベルも上がると思うので、うん、まあ、より早い段階で、まあ、この手法に慣れておくっていうのも必要なので、うん、まあ、遠回りに感じるかもしれないですが、まあ、これは研究していった方がいいとは思いますね。うん、まあ、そういった開発の必要なパッケージが、まあ、それぞれ存在するんですけれども、やはりここのティア、まあ、それぞれのティアで、まあ、苦しいティアっていうのもあったりしますし、クレジットと呼ばれるゲーム内のマネーを稼がなければいけないので、まあ、よりねこのティア値になると、まあ、IS をずっと乗り回して何度も何度も乗って、で少しお金を貯めて IS3 を開発するっていう段階になりますので、まあ、先にねこういった強い方を買っておいて経験値を貯めるっていう方法も一つあるかもしれませんね。そうですね。さて、今回は最強戦車を最短で手に入れる方法を、テーマに、匠ゲーマーの、視点からいろいろ話していきましたけれども、はい、まあ、今回ですね、まあ、こうやっぱり戦車の特徴を知ること、あとはこの開発ルートを知ることでやっぱり最強の道っていうのは徐々にこう開けてくるなというのを感じましたけれども、何かこうポイントとかありましたか。まあ、開発ルートは複雑なものもあるのでしっかりと見極めてくださいと言いたいですね。うん、ありがとうございます。研
経験値に関して言えば、まあ、先ほど言ったようにパッケージですね、より強いものを選択して、まあ、たくさんダメージを出すことで、そして勝利へつなげることでたくさん稼げるというところがポイントになると思います。ありがとうございます。まあ、ぜひ強い戦車、そして最短ルートを目指してですね、皆さんも開発していっていただきたいと思います。